にも全員で身体測定しなくてもいいじゃない。下着姿にする？声を出してどうしたの？いえ、なんでもないの。そう、まだ私たちの順番ではないけど、そろそろ用意した方がいいわ。そうね。ボディを見に来たのに。また。あら、佐々木さんたちはもう終わったの？まだだよ。でもそろそろ始まるみたいだね。まずは身長からみたい。どれだけ伸びたか今から測るのが楽しみだよ。1年ぶりですものね。私ももう少し身長が欲しいから伸びていて欲しいわ。女の子は今くらいの時期で成長が止まってしまうそうだし。え、それじゃ小さいままなの？私としてはイチゴ姉よりは大きくなりたいのに。私的にもリンゴには負けたくないな。姉の威厳を見せねば。下着姿でそんな気持ちになれないわ。こっちにいたんだ。もう測定しているのかと思って探してしまったよ。また風邪でも？え？あ、本当、真っ赤よ。大丈夫？平気。ただその
私も脱ぐんだと思ったら、その恥ずかしくなって。スオさんは恥ずかしがり屋さんだものね。でも脱がないわけにはいかないし。そう、ナイスバディが見られないのは困る。何を言ってるんだか。まあ確かにうちのクラスじゃスタイルはナンバーワンだけどね。ちょっとスオさんが困っているでしょ。そんなことを言うとますます脱ぎづらくなるじゃない。困らせないの。あ、でも本当に恥ずかしくて脱ぐのに抵抗があるのなら、その私がお手伝いするわ。人に手伝ってもらった方が、その思い切りよく決断できるだろうし。リッカさんが脱ぐのを手伝う。さんの言葉に困ってるだけのような気が。そうね、わかりました。それじゃあ手伝ってもらおうかな。え、本当に？ちょっと待て。以前に誤解される真似はよせと言っただろう。でも。今のは本心じゃなくて冗談なんだから。恥ずかしい。
あしらったデザインなのね。すごく可愛いわ。うん、ずいぶん大人っぽく感じるね。そう？お花なら私的にもあるんだけど。いや、イチゴのはお花というかクローバーだろ。そこで対抗意識を持っても、うん、親友と妹が反旗を翻した。それは意味合いが違うんじゃ。何？なんというか、神は二物を与えずと言うけれど、三物も四物も与えるなと思ってさ。胸もすごいと思ったけど、また下すごいよね。足が長くて羨ましいよ。そんなことないわ。そんなことあるって。足と胸どっちかでも取り替えてほしいよ。私はイチゴさんの足の方が羨ましいわ。すごくスラリとしていて綺麗だし。そうかな。まんざらでもない顔になりましたよ。お世辞だろ。そう思うのが浅はかさなのさ。どういうこと？以前読んだ本で服装についての褒めるポイントが書いてあったんだ。例えば、胸が大きく開いた服を着ているのは異性へのアピール。ミニのスカートなんかを履いて足を見せるのは同性へのアピールだってね。まあ確かに、今日の服胸の谷間開いていて可愛いわねとは褒めないな。でしょ？女の子同士競うのは足なんだよ。競う相手がいない女の子はパンツルックになるでしょ。そう言われるとキャリアウーマンはパンツルックが多い気がする。仕事がメインになって同性相手に競おうとかどうでもよくなる現れってことか。で、それはそれとして、イチゴはなぜそんなに自慢げな顔をしているんだ？まだわからないかな。スオちゃんは胸でなく足を褒めてくれたんだよ。つまり私を認め、競う相手として見ているってことじゃない。つまりクラス一の美人のスオさんとライバルだって誇っているってことね。ずっと腰を撫で続けるのはやめてほしいんだけど。すみません、ついたてを用意してもいいですか？妨げてはなりません。やっぱり恥ずかしいわよね。いや、うん、うん、そうだね。羞恥心はあるわよね。そろそろ私たちも用意しておきましょう。順番が近いわ。
わね。ヘッチな視線ですね。驚かせてしまったようだね。リンゴさん、私はそんなつもりじゃ。何？どうしたの？リッカさんが脱ぐのはエッチな視線で見ていたので、ピシリと注意したのです。ああ、それ私的にも思った。なんかリッカちゃんを見つめる目がエッチいんだよね。違います。私そんなつもりは。ん？スオちゃんじゃなくてユリガだよ。え？さっきの身長を測る時もそうだけど、ちょいちょいリッカちゃんがよそに気を取られているところでじっと見ているんだよね。気づいてないと思っていたかもしれないけど、しっかり見てるのだよ。それは見ていたさ。でもそれは同級生の体重とかが気になっただけだよ。私も乙女だからね。そうかな。だったら他の生徒、例えば同じアミティエのスオちゃんも同じくらい見てないとおかしくない？でもじっと見ているのはリッカちゃんだけだったし。スオちゃんには全然興味なしって感じだったよ。でもそれなら余計にスオちゃんを見ないのはおかしい。クラスで一番のスタイルの持ち主なのに、なんで興味がないの？それは。果たしてマユリさんはリッカさんのことを。違う！どうしたの？大きい声を出して。ごめん。マユリさん。